こんにちは、ドウンですということで本日もよろしくお願いします。いやいいね、日本マジ快適、すげー快適っていうか日本、うん、やっぱね、日本から出て戻ってくると、あの日本の快適さにマジでビビるんだよね。昨日とかもちょっと、昨日っつうのかな、まあこっちに帰国して福岡への便もバンコクからだと結局東京行くのとあんま変わんないのが、エアアジアに乗ると、まあ、ドンムアンとスアナプームって空港の違いはあるんですけど、あの夜11時半ぐらいなんですよ。で途中便の変更っていうのが来たので、昨日11時55分か昨日一昨日かな、で日をまたいで福岡の方に7時ぐらいには着くのかなっていう感じの便で戻ってきまして、でメンテも兼ねて、ちょっと体にだいぶストレスとか疲労とか、まあ、いろんなものが溜まってたんで、まあ、整体で体を癒し、であとはちょいちょいと、まあ、こっちでやるべきことっていうんですかね、まあ、大体僕福岡帰ってくると、あの天神に華厳神社っていうのがありまして、でその中に今増神社っていう、今をますます豊かに生きようねみたいな、生きれるようにっていうご利益をくださるお稲荷さんがいるんですよ。で僕はそこに行って、で日本酒とあのお稲荷さんを、まあ、なんていうんですかね、捧げるっていうのが、まあもう習慣通過、福岡来るとのルーチンみたいな感じなんですね。でもちろんその今増神社行くにあたって、華厳神社の境内にあるので、華厳神社にももちろんお参りさせていただいてっていうところで、まあ他の動画でも話したんですけど、日本全国いろんな神社巡らせていただきまして、でお寺とかも行かせていただきまして、中で華厳神社のお、ままあ、お守りじゃないな、お札が一番、お札じゃないですね、ごめんなさいおみくじが、はい、一番分かりやすいので、まあ、すごくシンプルで分かりやすいんですよ。僕だから大体こんな感じで、ノートに貼って今響いたものをピッピッって書いて、まあ、その書き出してるっていうのをまあやっておりますというところで、いやー本当はね、朝一ぐらいに動画を撮りたかったんですけど、まあ、ちょっと残念ながらっていうとあれだけど、今回今まで使ってた機内持ち込みのスーツケースから、あの、まあ、新たに買ったスーツケース、まあ、ちょっと機内持ち込みのスーツケースがだいぶ傷んできた感じしたんで、っていうのと荷物がね、これから冬も入るし、まあ、仕事道具とかも入れなきゃいけないっていうのもあるので、まあ、せっかく新しいの買ったんで新しいスーツケースにしようかなっていうところで、ちょっと荷造りというか荷物の整理をしたりとか、あとまたね、ちょっと今日、開運のほくろを入れ直していきたいとかしたので、ちょっとバタバタしておりましたっていうところで、ちょっと動画が遅くなってしまいましたけども、まあいろいろとギュギュッと詰めてお話していきたいと思うんで、よろしくお願いいたします。いやー、それにしてもね、バンコク、いやー、もうなんか今回そのAmazonで買った、まあ、こういうリングついてる、なんか蛍光リングっていうんですかね、蛍光リングがついている三脚を、まあ、このホテルに届けておいて、で今日初めて使うんですけど、まあ、昨日もちょっとウェブ会議で使ったかな、帰国して一応夕方ちょっと打ち合わせだったんで、その時にウェブ会議でも使ったんですけど、 LED のライトは使ってなくて、まだ、いや、いいねっていうかね、なんだろう、ほぼ同じ値段でバンコクで買ったやつ捨ててきたんです。捨ててきたんかいって感じだけどね、持って帰りたいと思わないぐらいのもうね、脆弱クオリティなんだよね。だから遊び道具っていうのかな、そういう三脚とかガジェット系とか、日本から持ち込めるもんはマジで持ち込んだ方がいい。僕も実際その新たな挑戦で、そのマグセーフって、まあ僕 iPhone 使ってるんで、マグセーフって言って後ろにペタッてマグネットで貼れるやつがあるんですよ。でマグセーフの三脚を買ってったんですけど、よくよくちゃんと調べてなかったのもあるし、マジでね、外しまくっちゃって、まあね、外した結果、結局そうだから、バンコクついて1台買ったでしょ、三脚で、それがもうしょぼすぎてもう1台買って、結局ダメでみたいな。だからその日本の帰国のタイミングでこの三脚をまあ受け取って、でバンコクに戻る予定だったんですけど、バンコクの物件もね、もうだから同じ感じなんですよ。だから基本多分ね、もう同じだと思う、全部。でもそうするとして、僕本質論しか話さないんで言えば、なんだろう、パッと見めっちゃいいと思っても、ちょっと雑かったりするんで、その雑さを許せる人であれば、全然多分バンコク住んでて苦痛はないと思うんですけど、結構几帳面だったりとかする僕からすると、まあ、
なんかね、一時期十国平八っていうとあれですけど、ランドマークっていう、まあ、あのアチーブメントの対抗馬みたいなとこ行ってまして、通ってた時期がありまして、自己成長っていうんですかね。でその時に学んだ概念でインテグリティっていうのがあるんですけど、インテグリティが基本ないんで、うん、あきついなみたいな、やると言ったことをやるとかみたいな、なんかあるんですよ、そういう概念が。インテグリティっていうそういう概念で言うと、基本バンコクにはインテグリティはないので、正直なんか蓄積してくっていうストレスとかいろんなものがあって中で、まあ、本当なんかなんですかね、まあパッと見六本木ヒルズのオフィス棟みたいなすごく立派なコンドミニアムを借りて、でパッと見めちゃめちゃ良かったんで、で家賃もまあうんまあ納得だなと思ったんですけど、まあちっちゃい G が出るわ、シャワーとかお風呂入ったらもうなんかなんていうんですかね、下水道が、まあ、最終的にドライバーが多分ね、建築中にドライバー落っことしたらそのまま多分放置したんでしょうね。そこに引っかかっても髪の毛とかピッタピタピッチャクチャになってるやつかそうなんか帰国日に直すなよ、帰国日に直されても困るわみたいな、お前2週間前ぐらいに行ったじゃねえかって話なんだけど、不動産屋の担当に。だけどもうなんかもうそれ言うのさえめんどくせえからもういいやと思って、ほんとね、金額的にと時間的には、金額的にはちょっとなんか損したなぁとは思うけど、多分基本的にはなんかそのやっぱり痛い思いしないと学ばないっていうのがまあ僕の性格上でもあるので、いやなんだろう、ああだこうだ考えてるよりは行動してみて、行動した結果それが経験になるじゃないですかってなった時に、そのバンコク住みたいなって思ってる人はいっぱいいると思うんですよ、めちゃめちゃいっぱいいるけど、でもそのうちバンコクに住んだことがある人、住みたいなから住んだっていう行動を移した人って多分100人いたら10人いるかいないかと思うんですよ。バンコク住みたい、タイに住みたい、まあ、バンコクだとしてバンコク住みたいって思ってる人が100人いたら行動に移すの多分10人なんですよ。10人いたらいい方って中で、もうその行動に移すだけで1割に入れるから、その行動の結果が失敗したとしても、だから失敗って僕はないと思ってて、そのもう今回でバンコク住んだから、もうコンドミニアムもこんな感じなのか、こんな感じで借りればいいのかとか、だからもうなんて言うんだろう、もうチェックもできたし、まあ実際僕台湾あの住んでたこともあるし、クアラルンプール住んだこともあるんですけど、マレーシアクアラルンプールとランカーウに関しては、クアラルンプールはもうエアビで一応物件を探してて、でいいエリアも見つかったんで、まあ、契約しようかなと思ったらコロナが来ましたって、ちゃんちゃんつって、コロナでバリに留学も流れたんでバイバイつって、日本全国いろいろとつつうらうら行かせていただいたんですけども、そんな中で、まあ、台湾に関してはもともとあのオーナーさんっていうんですかね、もともと物件を持ってる方と、そのそこを賃貸してる方両方とも日本人なんですけど、住んでないっていう、なんでかって言ったら節税目的で借りてるし、節税目的で買ってるから全然住んでないんですよね。って中でその物件に住ませていただいて、僕契約だから今回海外でその物件を借りる時の契約っていうのが今回初めてだったんです。だからそのスタンプカードに印鑑を押せたみたいな感じなんですけど、って中でやっぱ日本と違うのが、まあ収入証明出さなくていいし、家具家電とか全部ついてるし、あめちゃめちゃいいじゃんと思って借りた結果、まあなんだろうな、洗濯機がちょいちょい開かなくなるみたいな、あのなんだろう、バーって回して脱水まで終わって、であや干そうかなって思ってガチャってやろうとすると、あかねえぞみたいなで開いてる時は開いてる時はあるんだけど、なんこれみたいな、もう最後の最後まで分かんなかった。1ヶ月くらい経ったけどもう全然分からない、どういう風な仕組みで開いたり閉まったり。多分日本の製品に慣れてる人って、まあ、なんだろう、インテグリティっていう表現だとなかなか分かりづらいと思うんで、当たり前のことじゃないですか。洗濯終わりました、乾燥機ついてなかったんで、うちのこの横のドラムタイプではあったんだけど、乾燥機ねえのかよお前と思って、でも乾燥機なくて全然 OK だったのが、バンコクってめちゃめちゃまあ赤道に近いんで日本よりも、で乾燥してるっていうのもあるから、まあ、雨季寒季はあるんですけど、なんていうんだろう、1日2回から3回、まあ、2回はほぼ確実に乾きます、干せば。量にもよるけど、その普通に日本の感覚で干してれば、まあ、そのベランダのとこ干してれば大体乾くっていうので2回ぐらいはいけるんで、だから乾燥機なくても全然 OK なんですよ。ただなんていうんだろう、洗濯機開かないのなんとかしてくんねみたいなそうなんかなんだろうね、日本の洗濯機で絶対そんなことないじゃん、開かねえんだけどこれみたいな、なのでイラッとしないじゃんみたいなのとか、例えばエアコンとかもダイキンさんとか、例えばにダイキンさんじゃなくても日本についてるエアコンでうるせえよと思ったことってあんまないでしょ。室外機はしょうがないと思うんだけど、室内機でうるせえよと思ったことないじゃん。
だ僕日本に住んでる時で室内でイヤホンつけてることってほぼなかった。まあちょっと集中したい時とか、あの集中してなんだろう音声聞きたい時とか YouTube 見たい時とか何かしたい時とかで Netflix 見たい Amazon プライム見たい時はつけますよ。イヤホンとかヘッドホンつけたりしましたけど、そうじゃない時、普段の時とか別につけてなくてもイラッとしないし、あのホテルの中とか部屋の中であればなんだけど、もうバンコクの物件びっくりしたのが、イヤホンつけてないとエアコンうるさすぎてマジ耐えられなくて、その室内機っていうのかな、エアコンのそので、切れば切るで暑いし、つければつけるでなんかよくわかんないけどすっげえ寒くなったりとかするしみたいなので、な安定しねえみたいな、そういうなんかちっちゃななんかイライラが溜まってって、最終的にそのもう帰国するって決めたんで、その一旦帰国して荷物取って、また荷物、まあそのバンコクで買った商品があまりにもちょっとガジェット系が弱いし貧弱だったりとか、まあ物によるんですけどね、その物によるんですけど、ちょっと外しまくったので、うんと思って、じゃあやっぱアマゾンすげえなと思って、アマゾン、日本のアマゾンとアマゾンのレビューってマジすごい。だ、なんだろう、その基準値で物を買ってると、アマゾンもちょいちょい外しますけど、言うてでも、もうね、なんだろう、日本の商品のクオリティが高すぎて、だから中国の人たちが自分たちが作ってるけど日本で買う気持ちがちょっとわかるもん。だからそのなんだろう、検品とかちゃんとしてるんで、なんだろうな、同じぐらいの価格帯なのに検品ちゃんとしてることによって、あのなんだろう、フラフラしない、三脚で言えば、三脚フラフラすんなよって思うじゃん。でもね、もうフラフラすんの売るなよって思うんだけど、そういうのでさえ出回って普通にあるから、でそのアマゾン、日本のアマゾンで買うのと同じぐらいの金額なのね。だからその旅行者であれば別にその短期間だから我慢すればいいじゃん。でもこっちからすれば約1ヶ月行ってるから、で帰国して必要なもん、必要な物資を買って戻ろうって思ってたけど、戻る気さえ失せたもんね、あまりのひどさに。景色は綺麗だよ。で PM2.5 がちょっとひどくって、だから中国超えたんだよね、空気の悪さが。だけど僕はすごいありがたいのが、浄化の雨が定期的に降ってくれるんで、あのうちのマンションのエリアとかその近くはあんま空気悪いとは思わなかった。ただうち結構高層階だったんで、動画とかでも出したりとかしたんだけど、あのもやってんなーみたいな、地平線の向こうら辺がもやってんなーっていう時は多分 PM2.5 がやべえ時だ。なんかちょっと目痒く痒くなったりとか僕はほぼなかったけど、なんかちょっと違和感するなみたいな、ちょっと鼻水若干出るかなみたいな。だからあれずっと頑張って住んでたら、だからみんなはマスクしてないと生活できないっていうのと同じぐらいの感覚だと思う。ノイズキャンセルはめてないとマジ生活できないみたいなっていう感覚だったんで、やっぱバンコク住むとこじゃなかったなみたいな。まあでもバンコク好きな人はいいと思うんですよ。僕も旅行者として行くにはすごく好きなとこではあるし、まあ、バンコクだけじゃなくパタヤとか、まあ、タイ自体が日本でできないこといろんなことができるんで、まあ、日本でできないことって言うとあれだけど、だからその男の子がやりたいなって思うことが大概叶えてくれる国ではあるので、タイは、はい、タイランドね。そうなので、そのめちゃくちゃいいとこではあるんですけど、なんだろう、いやー住むとこではなかったな僕の中で。日本もね、人によっては東京住むとこじゃねえ、物価高すぎて半端ねえしやってらんねえっていう人もいるけど、福岡住んじゃったことがあるからさ、俺だから福岡帰ってきて思ったのが、うわ街きれい、わお酒安、飯安みたいな、飯安くてうま、酒安くてうまみたいな。そうだよ、なんだろう、別にバンコクで食ったものが別に悪いとは思わなかったけど、基本シンガポールと同じノリで高いんだよね、いいもん食べたいと思ったら。なんだろう、こっちだ、福岡の感覚で言うと、福岡で 4,5 銭で食べれるのが、同じ感覚でバンコクで食べると1万で、シンガポールで食べると1万5000から2万いくって感覚かな、あの分かりやすく言えば。だ、東京で同じぐらいの満足度を求めるとすると、やっぱ1万いくかいかないかぐらい、だから8000から1万2000円ぐらいのレンジが、まあバンコクで言うと1万円ぐらいで、福岡だと4000円ぐらいかな。だから日本国内だけで言っても、東京で住んでた人が福岡に来ると、僕がその移住するときにいろいろとリサーチしたりとか、友達とかいろんな人に聞いた結果、大体みんな同じこと言うのが、生活費が3分の1になるっていう。そう、家賃も3分の1、食費も3分の1みたいな、で満足度が上がるしみたいなので、その日本全国を見たときに福岡だけが純増してるんですよ、人口が。唯一
唯一純増してる5大都市かな、日本の5大都市、北海道、仙台、東京、まあ、5大じゃなくなりそうだけどこのペースでいくと、で名古屋、大阪、京都、奈良入れちゃうとあれか、すいません、奈良僕が好きなんでね、奈良、和歌山僕が好きなんで入れたいんですけど、ちょっと弾きます。であと神戸があって、で、まあ、西日本に近づいていくと、まあ、広島、四国は一回省きます、大好きだけど、広島があって、でまあ福岡か、鹿児島まで行くと、まあ、九州大体ね福岡に全部集約してるんで、あのつって別に僕大分、鹿児島、宮崎とか普通に好きだからな、そう好きなのはちょっと置いとくんですけど、その今バーって行った中でも唯一純増してる、人口が純増してるのは福岡なんですよ。で福岡住んでよが、まあ福岡男女比があの 50-50 じゃないとか、いろんななんか福岡に住んだ理由はあるんですけど、そのまあそこ話し出すとね動画がむちゃくちゃ長くなるんで、ちょっと一旦今回はバンコク編でキュッて締めますけど、まあ、バンコク移住して見た結果1ヶ月で僕退散したんで、だから今日ほくろ入れに行ってタトゥーの人と話して、そうだもう笑い草だよね、1ヶ月しか住んでないのに4ヶ月分払ったみたいな、マジっすかって、はいっつって、いやだってさひどいんだもんで、さっき話をして、あマジっすかって言われて、だそれが旅行者であればちょっとちっちゃな G とかでっかいの出るとちょっと嫌だけど、ちっちゃい G が出てもさ、まあしゃあねえよねって、バンコクだもんねってなるじゃん。住んでたらならないから、家だから、ホテルじゃないから。ホテルであればもう最悪だって、ホテルのスタッフさんに頼んで倒してもらえばいいんだけど、もうなんかさ家だからさ、一応コンシェルジュデスクみたいなのあるけど倒すしかないよねみたいな、だからまあまあ倒したの。一応不摂生会っていうあのお坊さんの戒律があるんですけど、あの魂あるものを殺傷しちゃいけませんよっていうのがあるんですけど、その従前会みたいな戒律があるんですけど、そんな守ってらんない、無理っすと思って。あとなんだろうな、でもだ一回バンコク1ヶ月行ったおかげで福岡の楽しみというか、今まで当たり前に住んでたし、そのまあ福岡住んでたのもね、ぶっちゃけて言えばまあ2018年とかに引っ越してきて移住してきて、2019年には台湾の方出ちゃってるんで、だからまあ、約半年なんですけど家を借りてたのは。でもなんだかんだお仕事とか、なんだかんだ人付き合いとか、なんだかんだあって、まあ月に1回ないし2ヶ月に1回はほぼ絶対来るような感じでは動いてたので、ってなった時に、なんだろう、まあほぼ地元っていうなわけですよ。そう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 、あの移住してきた時にはやっぱ博多区がいいなみたいな、博多いいよね博多みたいな、博多っこいいよね博多にしたけど、あのもう慣れてくると、いや天神大名が良くないみたいな、そう博多も嫌いではないんだけど、なんか天神大名じゃねみたいな、だって飯行くの楽だしみたいな、で打ち合わせもね全然楽だし、まあ博多派と多分天神派が分かれるんであれだと思うんですけど、僕はどっちかっていうと天神派かな。ケゴ神社好きだし、住吉さんとかもね好きだから、まあ今日ちょっと雨降っちゃったんで行かなかったですけど、明日また行かせていただきたいなと思ってますんで、元祖住吉さんね。住吉大社っていうのは、まあ、あの大阪の方が有名ですけど、一番最初の元祖の住吉神社は実は福岡なんですよ。福岡の博多区にあるんですけど、僕は住んでた前の家のすぐ近くにあって、そういう点で言えば、例えばあの恵比寿さん、恵比寿さんとか恵比寿さんって、恵比寿さんってあるじゃないですか、魚釣り餌を持ってる恵比寿さんに関して言えば、元祖恵比寿は大宮さん、大宮神社の近くにあるんですよ。奈良の宮さん、宮の宮明神、大宮神社、まあ宮さんの近くにあるんですよね実は。だからなんだけど、本社に関しては西宮恵比寿っていう、西宮神戸の方の兵庫西宮にある、神戸ではないのかあそこは、ちょっと俺あんまその辺の土地感わかんないんだけどさ、まあ兵庫県です、兵庫県西宮市であってるのかな、に西宮恵比寿っていうのが本社が、まあ本社っていうか恵比寿さんの総本宮があって、もう一個島根の美保神社って、美保の関っていうところで恵比寿さんが釣りをしてる時に、天照さんの系列の人が来て、国譲れっていう、まあ、お国にして言うじゃないですか、国を譲りなさいみたいな、で国譲りなさい、あじゃあ息子に聞いてくれみたいな、だあの大国主さん、大黒天、大黒天さん、大黒様の息子が恵比寿さんなんで、その恵比寿さんが美保の関で釣りをしてる時にその来たよっていう逸話があるんですよ。の場所に美保神社っていう、あの恵比寿さん総本宮があったりとかするんで、まあ、西宮、まあ、兵庫と島根にありますよっていうのは覚えておいていただけると面白いんじゃないかなと。
ただ元祖に関しては奈良ですよっていうのと同じように住吉大、日本三大住吉って一応下関の近く防府天満宮、天満宮じゃないな、ちょっとなんだっけ、ちょっと何回か行ったことあるんですけど名前忘れちゃった、山口県にあるんですね、日本三大あの住吉さんが。で福岡、隣の山口で、ちょっと離れて大阪みたいな。で大阪の方が本社、本宮、まあその総本社と言われてるんですけど、一応元祖住吉はまあ福岡なんですよっていう。そういう点で言うと九州ってやっぱりエネルギーが高いところなので、例えば日本全国で一番多い、まあ、お狐さん、お稲荷さんに続いてって言った方がいいんじゃないのかな。天満宮、まあ、例えば天満宮で言えば太宰府天満宮あるじゃないですか。それ言ったら京都もね、天満さんの本社があるんで、まあ、その二大巨頭じゃないですけど、まあ、太宰府天満宮でしょ。水天宮は水天宮で久留米にあるじゃないですか。水天宮の本宮があるんで、そこから分支して東京の方に水天宮っていうのがあるんですけど、そこのルーツはやっぱ、まあ、そこにあるんですよ、久留米にあるんですよ。とか、まあ、太宰府天満宮でしょ、水天宮で、宇佐八幡宮、八幡さんだ、そう、八幡宮の総本社が宇佐神宮って言って大分にあるんですよ。だったりとか、まあ、あとは大きなところで言えばね、大きなところ言い出したらきりないんで、霧島神宮もあれば高千穂神社もあるし、高千穂エリア自体がでかいし、まあ、聖地だし、だったりとか、あとは宮地岳神社っていう王神天皇っていう宇佐神宮の御祭神のそのお母さんが祀られているところがあったりとか、あとはね、すぐそこの近くに宗像大社、宗像三女神って言われる五木島姫か、厳島神社とか、あとは江ノ島神社とかに祀られているような、要は弁財天様って言われる方が、方でいいのかな、まあ、人柱とか神様は柱で呼ぶんで、その柱がご降臨された場所があるんですよ。高宮祭場っていうのがあるんですけど、宗像大社、宗像さんの中でも興津宮、まあ、もう神職しか入っちゃいけない超禁忌の聖地、島で、そこの妖拝所があるちょっと手前の島、ここは俺行ったことあるんですけど、でその前の、いわば九州の中にあるとこの中に高宮西条、ちょっと間違ってたごめんなさい、高宮西条だったよね、確か最近行ってなくて、そうなんだよね、行きたいなと思いながら、そう、高宮西条に降臨されたっていうのがちゃんとあるんですよ、史実で。僕が行ってるんじゃなくて、ちゃんと史実で残ってますっていうのがあるんで、っていうのを考えていくと、やっぱ九州に結構全部の神社の総本宮、総本社とかが結構集約してるんですよね。だから九州福岡を拠点に、まあ、ちょっと僕はね、車の免許なくなっちゃったんで行けないんですけど、でも免許なくなっても鹿児島、霧島神宮とかはバスが出たりとかするんで行けるし、宇佐神宮もこの前行ってきたでしょ。だから免許なくて行けないな、ちょっと残念、ちょっと困るなっていうのが、ホギホギ神社、熊本阿蘇にあるホギホギ神社とか、あとはすぐそこから行ける、まだ1時間1時間半で行ける高千穂エリア、宮崎の高千穂エリアとかはちょっと行けないなみたいな、誰か行く人いたら行きたいなみたいなのはあるんですけど、とか村方大社、宮地岳神社とか、宮地岳神社に関しては1日参りっていうのをやってまして、僕の仲いい方がまあ一緒に行こうよみたいな会をやってたりとかするので、まあ、そこにさ一緒に行かせてもらえれば、まあ一緒にご祈祷を受けれるんで全然 OK なんですけど、だから僕実は福岡住んでる時に引っ越してきた次の月とかに行ってんじゃないかな、多分ご縁いただいて1日前に夜12時からスタートするんですよ、ご祈祷が。で直来して終わって、助さんうどん食べてみんなで帰るみたいな、助さんうどんみんなで食べて帰るみたいなのが、まあルーチンなんですよ、それが1日前にっていうのが。こっちでなんかすごい世話になった人がいて、でそんなのもあったりとかするんで、行こうと思えば行けるんですけど、宗像さん大好きな人って意外といないんで、周りで いたらごめんけど、なんで行きたいなみたいな、どんだけ神社好きやねんって話になるんだけど、そうなんですよね。なので高千穂、宗像さん行きたいなみたいな。宗像さん、高千穂行ったら高千穂行ったで八大竜王水神さんとこがあるんで行きたいなと思いながら、っていう風にちょっと思いながら話が脱線しそうなんで戻しますけど、僕の中でその神社仏閣とかってやっぱ開運の研究とか見えない波動であったりエネルギーの研究対象ではあるので、ちょこちょこ行かせていただいて、今日とかもね、だからおかげさまで
アートメイクで、アートメイクではなくなりました。もう完全に堀市さんに入れてもらってるんで、僕はあのほくろ、まあ一個他の動画でもちょっと伝えてるんですけど、ちょっと薄くなっちゃったんで入れ直してきたんですよ今日。あと耳の裏に両方入れてます。で耳の裏が金運で、あのここの一番最初これ入れたのが直感で、左のこっちが恋愛の、右のこっちが仕事運かな確か。これに関しては、まあ、ネットで調べてもらえば、あのほくろの位置意味とかで全然出てくるん で実際僕それを感じてて、ほくろ入れてから確かに流れ変わったなと思って、最初はね、あのいきなり堀市さん怖いというか不安じゃないですか、わからないんで。なのでいやタトゥー入れたいっつってるやつは何言ってんだよって話もあるんだけど、なのであのアートメイクっていうのをまずしたわけですよ。アートメイクで、あの当時ちょっと僕ね、あのスキンヘッドだった時期がありまして、その時になんか占い師さんに眉毛も全剃りした方がいいみたいな、全部ツルツルにした方がいいって言われて、一時期そのもうまつげ以外ないみたいな状態の体毛がまつげ以外ないみたいな、なんか変人みたいになってた時期があるんですけど、まあ、今も変人なんであんま言えないけど、で中で時にそうなんか眉毛ないのはやっぱりイメージ悪いよって言われて、その来年からもともとテレビとか出る予定だったから、そのプロデュースしてくださってる方に言われて、ああそっかって、じゃあ眉毛入れていいっすか、いいよって言われて、じゃあアートメイクあったなと思って入れてみたかったんで、興味あったから眉毛ちょっとこの辺が微妙に薄かったんですよもともと。なんでアートメイクで入れてもらって、まあモニターみたいなのがあって、アートメイク入れた時に、そう会員眉毛ってあるんですって言われて、あそうなんだって。会員眉毛自体は自分で調べてったから、太くて長いみたいなのあるんですよ会員眉毛で、綺麗な整えてるみたいなのが、なんか開運眉毛で調べてもらったら出るんで、で開運眉毛入れた時に、そのなんかその開運のほくろってあるんですよって言われて、あそうなんだっつって、で自分で調べてみた結果、直感でな、恋愛仕事が逆だったすみませんみたいなあって、で直感と僕最初金運入れたんですよ、あの耳たぶの後ろ、耳たぶの後ろに金運ほくろがあれば金運上がるっていうのは、なんだった言ってたのかな、ネットで検索してください、結構すぐ出るんでそういうネタは。金運直感をまず入れたんです。で実体験で確かになんかちょっと生活変わったなみたいな、3次元的な空間で、今もうね地球自体がアセンションして5次元になってるんで、今だと5次元なんですけど、当時まだ多分3次元ぐらいだった、あでもグレートコンジャンクションしてたかな、してたかな、ワンチャンしてたかもしれない。グレートコンジャンクション風の時代に変わりましたよみたいな、土の時代だったのが200年続いた土の時代が風の時代に変わりましたよって、で今は移行期ですよってい いうのがあるんですよ。あの僕が言ってるんじゃなくて多くの人が言ってるんで、そのスピリチュアル系の人とか、だからスピリチュアルって魂事みたいなものに聞こえるけど、立花霊さんっていう人の本とかのなんか本要約チャンネルとかで音声聞いてて、あそうなんだって思ったのが、そうなんか無意識的に、例えば空気って意識して吸ってないじゃないですか、それって潜在意識無意識がやってることですよねみたいな、だから寝てる時にもちゃんと空気吸ってるわけじゃないですかっていう中で、その潜在意識をうまく活用するみたいな人に出会ったこともあれば、魂の声で代弁する人に出会ったこともあるし、その辺ぐらいからだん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 となんかスピリチュアル系の人と絡みが増えて、で実際福岡に移住して、福岡ってすっごいそういう人が多いんですよ。だから神社好きな人も多いし、あの波動が高い人もエネルギー高い人も多いので、結構日本全国いろいろ巡ってきましたけど、稀有なエリアだと思います、うん、福岡九州、沖縄は沖縄でちょっとなんかエネルギー波動が違うし、四国はどっちかって修行の場って感じなので、やっぱエネルギーが違うし、福岡、関東、東京行って俺エネルギーってあんま感じたことないな。あのうちの地元の高尾山の近くとかは多少悪くはないけど、だから住んでてエネルギーが満たされるみたいな、だから今回バンコクに住んだのもそういうのがあったんですよ。エネルギー波動が高いなみたいな、だからそのエネルギーがとか波動が高い場所にいると勝手に自分が上がっていけるんで、やっぱ環境って大事だよねみたいに思ってると、そうだよみたいなのが YouTube とか動画で出てくるわけですよ。あやっぱそうなんだって、人間ってその考える足とか言われますか、環境に依存する動物ではあるので、なおかつその中で僕ってエンパス体質っていう、そのスキンヘッドにする坊主になるきっかけをくれた方の占い師さんに言われたのが、まあエンパス体質だよねって言われた、そうなんですね、スキンヘッドとか眉毛剃ってると感度が上がるよって言われて、やってみた結果感度が上がりすぎて
あの一般生活ができなくなったんでやめましたって伸ばし出しましたってあんまイメージ良くなかったからさ、あの眉毛がないのも髪の毛がスキンヘッドなのも、で最終的になんかその T 字でバーってやってたんだけど、唇のところこの辺切っちゃって、ジレットでピッて、いつもなんか愛用してたやつジレット使って、シックだっけな、どっちだっけな、シック使ってでジレットにしてまたシックにして切ったのかな。でも切った瞬間にこれは俺やるべきじゃねえなって思って、この唇切ったから2、3回切ってるんだけど、そうだから最後そういう気づきで、あもう頭そんのやめよと思って、一応坊さん出家して坊さんではあるので坊主っていうジャンルの中には収めとく髪型ならいいかなって思ってるんだけど、これ伸びてきちゃったんだね。この昨日整体の先生に髪の毛伸びましたねって言われて、そうかなって、確かにこの前切ったばっかなんだけどなみたいな、横はがっつりちゃんと切られてるけど、そういえば上そうだなみたいな、あ、なんでもいいです、あんまこだわりないんで、別に坊主にこだわりがあるわけでもないし、僕も最近なんかお坊さんにこだわりもなくなっちゃってるんで、もうなんか好きなように生きてます、好きなように生きてくださいって感じですよ僕は本当。なのでこれを見てくださってる方も考え込みすぎず執着せずこだわらず、本当好きなように生きた方がいいっすよ、どうせ死ぬんで、マジで。それが明日なのか来年なのか再来年なのか10年後なのか50年後なのか、人によって違うだけで、あのでだって目覚めない人っているわけですよ、寝て起きれない人っているわけですよ、そのまま行っちゃう人って、まあ、一番いい生き方ではあると思うけど、で僕実際そのなんでそういうことを言うかっていうと、自分自体が、まあ、その車を大破して死にかけたり、高校時代に原付で、まあ、車に左のところに突っ込まれてバーって吹っ飛ばされたり、あと40度以上発した急性腸炎で入院して40度以上の熱で死にかけたりとか、結構何回か死にかけてるっていう実体験もあるし、あの、まあ、今でも流行ってんだなってびっくりしたのが、ビッグスクーターあるじゃないですか。で僕が乗ってた時代ってビッグスクーターの走りなんですね。だからマジェスティとかで一気にバーンって火がついて、その前にフュージョンとかあったんですけど、となんかちょっとおしゃれさん、裏腹のおしゃれさんが乗るようなビッグスクーターでも、なんかバイク乗るなら別にせっかくだったらゼファーとかが良くないの時代で行ってたから僕は。でもマジェスティが登場して、旧マジじゃないよ、マジェシーね。でその後にグラマジェ、グランドマジェスティが出たのかな、グラマジェが出る前ぐらいのマジェスティだから、マジェシー乗って、でその時にまあそのビッグスクーターのチームとか入ってたりとかして、でどんどんみんななんか派手にカスタムしてってみたいなのを見てた中で、そう周り結構雑誌乗ってたからね、僕も何回か乗ったことあるけどって中で、そうだからゴリゴリでビッグスクーターいじってた時代とかもあるので、そうだからこのさっき出てきたんだよね、 YouTube かなんかかな、 YouTube のショートかなんかでビッグスクーターバーって台数あるやつで、秋葉原のやつが出てきて、で友達に送ったんだけど、あ、いまだにいるんすねみたいな、いまだにいるんすねって、僕たちからするとだってもう何年前の話これみたいな話だからさ、下手したらビッグスクーター乗ってたのなんて20年前じゃない、俺マジェシーだもんだって。だ最終的にマジェシー売ってフュージョン買い替えて新車で、であのメーターのところにスピーカー埋め込んでフルカールにしてて、そうワンオフのフルカール友達が作ってくれたから、でテールランプはテールランプでナンバー差し込んでて、そうこういうなんかビッてなってて、 それもワンオフで買う作ってもらって、でメーターねえじゃんって言われてる、スピードメーターここにつけたからさ、ハンドルのここにつけて、ガソリンメーターこっちのボックスのこっちに入れて、でこっち開けてこっち押さないとここになんかエンジンスイッチがあるみたいなよくわかんねえ、すげえいろいろやってたんですよ実はマジシーはマジシーでやってたけどね、ティーマそんないじらなかったな、結局ティーマからすぐベンツになっちゃったから、ベンツのなんか SLK っていうオープンカーになってみたいな、だから本当なんか嵐部長じゃない、早いけど、マジシー売ったのでフルカスタム大フュージョン全部出たし、フュージョン売った金額でティーマ買い出しみたいな、みたいな感じでなんか遊んでたんですけど、僕だからその動画そのうち俺が乗ってたマジシーとかあのフュージョンとかティーマ出てくんじゃないかなと思って、そこそこカスタムしてたんで、うん、ティーマはそこまでじゃないけどなんでなんかそのなんだろう、あれってこのなんかマジで俺見たことあるんだけどなみたいなのがいてそうなんか知り合い乗ってたよねこれみたいなまあそこもね、まあ、ビッグスクーターの業界も狭い業界ではあると思うんで、当時だから僕の乗ってた時代ベルとか、あとはジャンクションプロデューサー、その前のセドリック乗ってた時代だから違うな、ベルとあとなんだっけ、
結構あ、ドクサだ、ドクター須田とかの時代です、僕が乗ってた時代。はい、っていうことで話が脱線しましたが、いろいろとやってきてますよ、本当好奇心に素直に生きております、私道雲です、っていうところで、まあその開運とか波動とかエネルギーとか、その見えないものを自分なりに研究してる中で、そのほくろを入れ直して、今回アートメイクが、その最初ね直感と金運って言ったじゃないですか、でファーストが1万5000円かな、1万5000円ずつで、だから3万円でしょ、でそれで味しめて、あ、いい感じじゃんと思って、で1、2で入れたから、またプラス3万で6万円じゃん、で薄くなってきたから、で入れ直したから、入れ直しが1万円だったのね、で入れ直しが1、2、3、4で入れてるから4万で10万とかでしょ、プラス確か俺ね、ここ直感金融もう1回ぐらいというか12万ぐらい使ったんだよね、で研究した結果、その、まあ、なんすかね、施術してくれた人もなんか仲良くなったからなのか、なんか舐めてんのかよくわかんないけど、ちょっと雰囲気微妙だなみたいな、まあ、エンパスとか HSP とか繊細さんって言われる体質なんで、人よりもいろんな情報を受け取りやすいんですけど、そのなんか明らかになんかその最初の時は新人だったけど変に慣れちゃったみたいなあるじゃないですか、わかります、なんかいい意味じゃなくて、どっちかっていうと微妙な方に慣れちゃってるみたいな、なんかそのいやお前さつって友達じゃねえんだよっていう感じ、こっちお金払ってるし、それなりの金額払ってるしみたいな、アートメイクだけじゃなかったからさ、その時ってね、眉毛2回入れたんだよね、だ、2回で いくらみたいなやつだったから、で2回入れた2回目の時にほくろ入れて、ほくろ通ってて、でボトックスはやったのかな、1回だから試しにボトックスやってみてみたいな、ヒアルロン酸はやってない、やらなかった、結局やってないで終わったみたいな、切りないもんだって美容マジで沼だなと思って、だからその整形300万とか何百万の人がたまに出るじゃないですか、テレビとか、僕テレビとかほぼ見ないっていうか、家がないんであれですけど、家またなくなっちゃったからさ、いやわかるよ、もう気になるとこいじり出したらね、もうキリがない、もうそんなこと言ったらもう足ぶった切って骨継ぎ足して身長を伸ばしたいぐらい、でも中国でそういう手術した人いるんだよね、確か調べたけど、俺このすねのこら辺切って伸ばして、でその補強して伸びてるじゃないですか、で骨がくっついてみたいな、そう伸ばした人いるんですよ、多分調べたら出ますよ、俺それぐらい身長にコンプレックス持ってた時代があるんで、もはやもう今はどうでもいいけどね、その僕よりもちっちゃい人いっぱいいたんで、あのチャイチーな子は、チャイチーな方々が、はい、元からとかチャイチーだったら155とかだったけど、うちの最初のメンターも155で、なんならあのまあなんていうんですかね、まああの有名な方を作った実質の実務部隊のトップみたいな友達も、なんか友達というか仕事仲間も155だったりとか、身長低い人ってのはもう頭の回転めちゃめちゃ早いんですよね、だから ZOZO の前澤さんしかり、そのソフトバンクの孫さんしかり、皆さん小柄じゃないですか、ってなんでかって言ったら、子供の頃からずっとエネルギーが頭に吸い尽くされてるから体にまで回んなかったらしいですよ、それはなんか1回目初めてできたメンターが言ってました、身長155ぐらいの、155ってあったから、そうだから、あのその理論は納得する、確かに、うん、ほらね、摂取できるエネルギー量って決まってるじゃないですか、で人間の成長ってそのね決まってるんで、大谷翔平選手みたいな方もいますけど、世の中すんげえ人が、それってでも分かりやすい身体的特徴パターンじゃないですか、孫さんって別に小柄だっていうだけで身体的特徴はそんなないじゃないですか、でもソフトバンクの孫さんだからみんなわかるっていうだけで、 ZOZO の前澤さんとかも、でもねやっぱ身長、うん、なんて言うんだろう、小柄な方の方が そこまでじゃないんだよね、だから俺別に小柄っつっても、一応165とか168ぐらいはあるんで、170ないぐらいなんです、だから174とか5とか欲しかったなみたいな、欲を言えば182とか3とか欲しかったなとか思ってたけど、もうどうでもいいっていうか、逆になんか飛行機で移動しだしてから、あの席狭いじゃん、なんかでかい人が窮屈に座ってるのすっげえかわいそうに思うから、ちょうどいいサイズだなと思ってあんまり困らない、なんかいろんなことするのに困らない、そう、でもね、若いうちはやっぱ、若いうちっていうのかな、10代20代とかやっぱ身長高くてスラッとしててスポーツできる人がモテるじゃないですか、いいなぁと思いながら、はい、いましたけどね、でもね、まあ年重ねてくるとね、もうどうでもよくなりますよ、わかんない、どうでもよくならない人が多分美容の沼に入ってくんだと思うんで、
っていうところでね、まあ、その開運のほくろに関してはそのアートメイクで入れてましたけど、その時に言われたのがなんか彫り師じゃないんでみたいなフレーズが出た時に、そのアートメイクしてくれたその施術の看護師さんかな、あそっかと思って、あのよくよく話を聞いてたら、そのアートメイクで使ってるその彫るこのにビーって入れるやつ、なんか針でビーって入れるやつと、あの彫り師さんが使ってる一緒なんですよ。何が違うのかって言ったら、あの美容外科、で美容皮膚科か、俺が言ってたのは美容皮膚科だと、あの病院なんで麻酔してくれるんですよ。ただ皮膚麻酔っていうのをあるってことを知って、だタトゥーで痛いの嫌だけどタトゥー入れたい人がなんか塗るやつ でタイで作られてるんだけど、あの配送元タイだったからさ、俺だってその時バンコク行ったから直接トイって使ってたら、なんかそれはダメですって言われて、なんでみたいなグラムでちょっと取り行けばもうすぐじゃんみたいな、でもなんか多分権利関係があるんでしょうね、なのでダメって言われて、あそうなんですねっつって、しょうがないから日本で受け取ったんだけど、その皮膚麻酔を自分で塗るのは OK なんですよ。ただ堀市さんが塗るのはアウトなんですよ、日本で言えば。そのなんか医薬品じゃないな、なんか医療行為か、医療行為になるんでダメなんですよ。なんでそこ、じゃあ皮膚麻酔で塗って自分で塗ってって入れてみればいいじゃんって前回入れたんですね。ですげえいい人で、あの僕もちょっと不安だったんで、堀市さんだって腕がっつり足まで全開で入ってる人で、でもまあちょっと爽やかというかいい人で、すいません、次おいくらですかつって、こことこことここと、あと左後ろの耳たぶの裏入れてたんですけど、もう一個追加して右耳の耳たぶの裏も入れたくてって、あ1万円ですよそれぐらいだったらって言って、あマジですか、ありがとうございますつって、で入れてもらったのは2ヶ月ちょい前ぐらい、約3ヶ月前ぐらいで、実はさっき調べたら、で薄くなってきたなみたいな、薄くなってきたなって、もう絶対入れ直そうって思った、入れ直すっていうか、もうなんか堀さんで言うと差し直しっていうらしいんですけど、そのあのお直しみたいな、でまあ財布変えた時のタイミングと一緒っすよ。あの他の動画見てくれたら分かるんですけど、バンコクで支援者っていうんですかね、まあ、だから資金提供してもらってた人からもう無理ですっていう連絡を受けた時に、うわやべえと思ってて、まあ、一人の世界なんで、あのまあ財布を変えました、でもうほくろ入れ直そうみたいな、確かに仕事運のこのなんかほくろ薄くなってんなみたいな、金運はちょっと分かんなくて見えないからさ、耳たぶの後ろだから、でも直感とここはこっちは良くて、でやっぱ入れてくれた人にも、あやっぱ右薄くなってますねっつって、濃い方がいいっすかって、はいっつって濃くしてくださいっつって、で来るので濃くしてもらって入れたんですけど、こう入れ直したっていうのかな、で一応なんか不安なんで、いくらですかって聞いたら、あ差し直しなんでいらないっすよって言われて、えマジっすかみたいな、ありがとうございますって、でまあ、2回目だったし、ちょっと冷静にいろいろと話ができて、お伺いできて、ああタトゥーそんな感じなんだなとか、ああ僕がこんなの入れたくてって言ったら、肩だったら10万円ぐらいだなとか、ああそんな金額の価格帯なんだなとかっていう、まあ、新たなことも知れたし、一応ねこれで僕はブランドを立ち上げていくので、ブランド立ち上がってさえしまえば、なんていうんですかね、ただね首はちょっと考えた方がいいって言われたあの社会的な問題が発生するから、そこをクリアにできんならいいと思うけどって言われて、その人首に入れてて、首にタトゥー入れて、例えば僕が憧れてるって言うとあれだけど、すげえかっけえなって思うのは DJ ホイさんとかレペゼンフォックスの首入ってるじゃないですか、ギンタさんも入ったのかな、首ギンタさん、ホイさんは確か絶対入ったはずなんですけど、ギンタさんも入ったのかな、かっけえと思って、首に入ってるのやっぱかっこいいなって思って生きてるんで、生きてるっていうか生きてるんで、生きてたっていうか生きてるんで、まだってなった時に、俺も入れたいなって、首ってどうですかっつったら、首入れるのはちょっと考えた方がいいって堀市さんに言われたから、あそうなんだみたいな、確かに肩とか足とか他の部分で、お腹とか背中とかで言えば隠せるじゃん、首とか手のひらまで行くとやっぱ隠せないから、それなりに大変だよって言われて、あそうなんだみたいな、やっぱタトゥー入れてる人でもなんか入れる部位によってそういうのがあるんだなとかっていうのも学びになるし、そのなんていうんですかね、だから本当なんか普通だったらお金多分取られるじゃないですか、でも差し直しなんでいらないっすって普通に言われて、マジか神かこの人はっていうのがあったりとかするんで、もうなんていうんですかね、だからなんか
また今回今日入れ直したんで、まあ、あのどんな変化が生まれていくかもこれからまた動画で撮っていきたいと思うんですけど、その入れてくれた方に話をしたのが、前回入れた時から約3ヶ月でしょ、2ヶ月ちょいなんですけど、3ヶ月経たないくらいギリギリなんですけど、実際あの時から考えれば、例えばうちのこの商品が出来上がってきたりとか、例えばバンコクに移住したりとか、その分かりやすく現実世界が変わってきてるわけですよ。ってなった時に、それが開運の、まあ、今入れてるほくろのおかげなのか、開運の眉毛のおかげなのか、今まで行きまくったって言ってあれですけど、参拝させてもらいまくった神社仏閣のおかげなのか、パワースポットのおかげなのか、それとも徹底的に断捨離してその波動が下がることを避けまくってるんで、それのおかげなのか、何が効いてるか分かんないんだけど、基本開運でエネルギー高くて波動が高くてっていう状態をキープするようには努力してるんで、そうなのでもちろん清潔感も考えるし、ちょっと傷んだ服とかあるじゃないですか。例えば僕だったらちょっと気に入って着てたそのジップアップのナイキのなんか UK、 アメリカのラッパーじゃなく UK のイギリスの方のラッパーとかが好き好んで着るナイキのあるんですよ、そういうのが。で、あ、そんなあるんだと思って、で、Amazon でちょうど売ってたから買ったんですけど、もうそれも今絶版になって売り切れになっちゃってて、売り切れっていうか値段高いのみたいな、高くなってるみたいな、不明みたいな、まあすげえ良かったんだけど、ね、着心地良かったんだけど、なんかちょっとチャックのここが取れちゃう、チャックのこのビッてやつのどこが取れてるのに気づいて、あとなんかチャック部分もなんか、なんていうんだろう、洗濯しまくったら塗装が取れてきてたりとかしてってなった時に、あのパワーストーンのクリスタルのこのここのなんか先端の話でもしたんですけど、なんていうんだろう、別に気にしない人は気にしないと思うんですけど、僕はやっぱなんかそういうのも気になるんで、まあ、徹底的に断捨離したっていうのもあるからね。なので本当だから今必要なものを買ってるし、本当に好きなものを周りに置いているっていうところで、その泣く泣くね、今回また家を撤去しちゃったから、あの後ろに飾ってたそのなんていうんだろう、あの、まあ、現代版の神棚というか、僕の進化する神棚、進化する棚っていうあの勝手に遊んでたんですけど、その神棚に祀ってたアメジストちゃんとか水晶ちゃんとか、あとね、あの、まあ、今回買った、まあ、家を引き連れてきて引き寄せてくれた、まあ、大塚みたいな国引き大津みたいなあるじゃないですか、ワンピース国引き伝説みたいな、出雲の方にもありますけど、あのみたいに家を引き連れてきたゴールドルチル君とか、あの飾りたくて、ね、ちょうどいい棚があったんで飾ったんですけど、まあちょっとね無理だったな。だから次のまた新たなお堂っていうんですかね、神棚をちゃんとお祭りして、ちゃんとお堂、まあ僕は一応坊さんではあるのでお堂って言ってるんですけど、お堂を次どうなるのかなって思いながら、だから本当なんかちょうどまたお堂がない期間が始まりましたね。まあ、実際に今回バンコクでお堂を持つ前に、原宿の千駄ヶ谷、裏原をちょっと抜けて千駄ヶ谷の方の近くにちょっとね、あのお堂があった時期もあるんですけど、と思いながら、そうなんだよね。なので、本当予測ができない。だ7月の時点でその入れてもらった時には、もうそのお堂は多分撤去されたかな、千駄ヶ谷が撤去してたな、確か撤去してる。してたな。ちょっと春分の日らへんにちょっとやらかして仕事全飛びしたから、春分は3月21でしょ、2023年だから。で7月の頭らへんに入れてるんで、最初一発入れてるんで4ヶ月ぐらい、そうだね。まあでもなんか明らかに現実世界は良くなってきてるんで、それがその開運のほくろのおかげなのか、まあ、再度申し訳ないんですけど、開運眉毛は違うな、その間に入れてないもんだって。でも眉毛は眉毛でやっぱベースアップはした気がする。なのでまあアートメイクで眉毛入れるのはおすすめよ、眉毛にコンプレックスある人は。僕も実際この端っこが薄かったりとかして、ちょっとしたコンプレックスがあったんですけど、入れ直したおかげで綺麗になったんで、まあでも薄くなるけどね。さすがに眉毛はアートメイクかな。ほくろはね、これのちっちゃいので1万5千円とか取られるの結構嫌じゃん。嫌じゃんって言うとあれだけど、堀内さんによると思いますけどね。僕の堀内さんはすごいいい人なんで、1、2、3、4、5発入れて1万円です。1個2千円じゃないですか。
だけどそれがねアートメイクでちゃんとした美容皮膚科とかで入れると一発1万5千円とかなんで、なのでまあ12345個入れて7万5千円で2回目から5万円かってなると、あと持ちが違う、やっぱね新品の方に入れてるんで、あのちょうど AirPods Pro が切れちゃいましたけど、一緒一緒ということで、もうこうやってあれどこ入れたっけなっていうところでね、よいしょ、あーマジいい、このねもうイヤホン外してもこのなんかエアコンがうるさくないっていうのがもうね全然いい、マジでストレスたまんない。ちょっとだから昨日とかもお腹空いて、昨日ってか朝だけど3時ぐらいにすぐ近くのコンビニに行ったけど全然怖さを感じなかったし、バンコクだったら我慢する、絶対行かない、いくらコンドミニアムの真下にコンビニあってもさすがに行かない、うんって感じかな。それぐらいの差があるかな。か原付とかバイクとか結構スレスレ抜けてるからね、地元の道とか行くと当たるのかこれみたいなぐらいの勢いで来るんで、なんだろう、だから観光で行った時には全く気にならなかったけど、まあ、実際僕が前住んでたエリアっていうかその常宿があったエリアはそのスレスレを走るようなことがなかったんで、歩道がでかいから、今回ちょっといたエリアね、まだ下町のなんて言うんだろう、昔のまだバンコク感がある残ってるエリアではあったので、それを知って住んだんではある、住んだんだけど、ちょっと限界値を超えてたかな、限界値を超えたな、じゃなかったらだって1ヶ月で撤収しようなんて思わないじゃないですかってみたいに、本当なんかあーだこうだ考えてるより もう行動しちゃった方が分かることっていっぱいあるんで、ちょっとね動画だけだと伝えづらいし、今日堀市さんにもどんなことが良かったですか、どんなことがありました、どんななんか1ヶ月でどうでしたみたいに言われたけど、なんか言葉じゃ表しづらいんだよねっていうのが正直なところ、だし僕みたいになんかそのね東京、もともと東京三玉の方からじゃあ練馬北区、練馬行って北区法医学で行って、そこから法医学で福岡行って台湾行って、でもともと KL、まあ、海外移住する予定があったからクアラルンプール行ってランカウ行って、で一回日本帰ってきて宮古島拠点にしつつすぐ沖縄諸島にしたんで、まあちょっと秋田ってもあるんだけどそう宮古で家賃高かったし家がね、そうですね、宮古バブってるんで、石垣島はもうバブル終わっちゃってるんであれですけど、宮古から石垣行って沖縄本島行ってみたいなので、その沖縄諸島を法医学であの拠点にしてて、でまた戻して、で三玉から新宿の方に行って、で三玉から川崎行って、でバンコクか、そうだ何回だ、地元から結構だから地元出てるんですよね僕、三玉で、だ実家から出てたの、まあ同じ市内で結構でかいとこ住んでしょ、で二十歳の時にあの女の子の家に転がり込んで市川でしょ、その後桜上水住んだんで、でそっから拠点変えて、そうだ練馬北区の福岡宮古、まあ、宮古石垣沖縄諸島かで川崎新宿クアラルンプール台湾、何回行ってももはや分かんない、もうなんか趣味引っ越しなんじゃねえっていうぐらいマジで拠点変えまくってるんで、ちょっと分かんないんですよね。まあでもそれぐらい開運とか波動とかエネルギーを上げるためには全力を尽くしてます、そこだけは言えるだから僕よりもそこの何だろう、開運とかエネルギーとか、開運だとねドクターコパさんとか有名だけど、ドクターコパさん別にほくろ入れないじゃんあの人、開運するためにとか、ドクターコパさん別に法医学とか多分教えてなかったはずなんで、でゲッターズ飯田さんとかはね、ゲッターズ飯田さんで世界観があるじゃないですか、あと木下レオンさんとか、レオンさんの僕読んだことないんで分かんないですけど、あと島田秀平さんとか、あのお開運巡りみたいな人もいたりとかしますけど、なんて言うんだろうな、なんかまたちょっと僕は自分で言うとあれだけど別ジャンルなんじゃないかな、法医学も大好きでかじってるし、かじってるというか行動に移してるし、で神社仏閣もちろん参拝させていただいてるし、なんならあの神社に関しては全国一の宮もちろん全部行かせていただきました、気になってた神社、気になってる神社は呼ばれたら行きます当たり前ですみたいな、でお寺さんに関してはもともとあんま興味はなかったけど高野山から興味が出て延暦寺さんとか、まあ、有名なお寺さんほぼ回りました、で西国33箇所行きましたからの坂東を
で秩父34箇所で全国100巻でしょ。その前にもうあのお遍路終わらしてるし、お遍路の別格二重霊山っていうのも終わってるんで、行かせていただいてるんで、でもうなんなら裁判所行って名前変更の手続きして、名前変更してお坊さんの名前、僧侶の名前、漱石になってるんで、で会った時にそれなりに開運とかエネルギーとか波動に関してはいいとこ行ってると思うんだよね、研究者として自分で言うなって話だけど、なのでなんかそういうのが好きな人たちとなんかなんていうんですかね、僕はちょっと YouTube ね、皆さんみたいに凝ったことができないんであれなんですけど、なんかお話しさせていただく機会とかあるといいなとか思いながら生きてますね。そうですね、結構見てますよ僕だから、あのスピケーノとか、スピケーノ、レイムちゃんとか出るやつ、あのアイコンのやつも見てるし、あとだいたい金運上昇チャンネル、高見さん、あの人福岡住んでるもんね確か、高見さんでしょ、あとのりこさんか、のりこさんを見るし、あと鹿児島に住まれてるちょっとなんか竜を呼べる女性かなんかも見てるし、ちょいちょい見るし、どんだっけ、そうだ結構意外と僕は三輪さん福岡のセミナー来た時俺見に行ったもんだって、三輪さんのセミナー行ったでしょ、そうだ結構勉強してるっていうか、結構ちゃんと行動してますよ。勉強とかマジ意味ねえから、本当にマジ意味ねえ。勉強して知識だけ溜め込んでても行動を移してなかったら経験値溜まってないんで、マジで人間でやっぱ経験値溜めていかないとやっぱ人生変わっていかないからってなった時に分かりやすいじゃないですか。僕バンコクで1軒目日本、バンコク移住して1軒目のお店で盛り上がったのが、そう、ほくろ入れてるんですよ。マジっすかって、変わりました、変わった、バンコク来てるじゃんって話をして、でもグーの音も出ないじゃん、そう、家どこですかそこみたいな、いやそのエリアで言えば一番高いところだから、そう、なのでなんか分かりやすいじゃないですか、分からせやすいって言うと言い方悪いけど、そのじゃあなんでパワーストーン扱ってるんですか、パワーストーンもともと好きだしみたいな、パワーストーンで人生変えてもらったってのもあるんで、神社仏閣と僕はパワーストーンっていうのはもう本当に切っても切れないんですよ。実際福岡移住してきてパワーストーンのカウンセリング受けさせてもらって、そこから初めて作って、で味を占め2、3ヶ月に一遍作り直し、結果気づいたらタイまで買いに行くようになり、で気づいたらそのタイのパートナー、タイの人とパートナーシップを組み、なぜかそのオリジナル商品を作り出すみたいな感じになってるんで、そうそう、こんな、なのでまあ分かりやすく人生がすごく変わってきたので、そろそろそういうのを全部伝えていく必要があるのかなと思って、ちょっと動画を撮り始めてみましたってのもあります。はい、まあ、うまくいってる言葉がね伝えれればいいんですけど、やっぱなんか人が痛い思いしたりとか辛い思いしたりとかするのがみんな好きなんでしょ。なんか今日もほくろ入れた後にバスで、雨だったからバスで、あれ雨じゃなかったら別に全然歩いてもよかったんだけど、バス乗ってる時に見たらなんか20代高級車4台みたいな人がいるんでしょ、なんか監査法人に働いてて YouTube 独立して YouTuber になったみたいな、もともと YouTube やってて、で監査法人で働いてて、女性顔出しましたみたいな、でなんか話題に上がってたのが NSX を手放したなんかホンダ教の人たちかなんか叩かれたかなんかよくわかんないみたいな、 GTR 買うためにしょうがないじゃんみたいな話なんですけど、すげえなと思うのが だって GTR 買ったんでしょ、 NSX が GTR なんで、あと488があるのか、フェラーリ488と、あとインプレッサとあと1個みたいな4台持ってるね、その方すげーと思って、まあフルローンらしいんだけど、いやすげーなって思うじゃないですか。ってなった時に、まあ何が伝えたいかって言ったら、その僕はこういうふうになんか動画を撮って出しますに対して、もちろんそのいい反応もあれば思ってもない反応もあると思うんですよ。なんて言った時に、でも僕は僕なんでいっかっていうふうに突き抜けられたっていうのは今回バンコクに移住した成果ではあるかな。だから僕別になんか日本にこだわってるわけでもバンコクにこだわってるわけでもないし、ぶっちゃけだってバンコク仕事の時だけ行けばいいからさ、うちから僕として見ればね、まあだいぶ信頼関係も出来上がったし、そんなずっとバンコクに住んでる必要も全くないんで、ってなった時にやっぱ都市部僕はあんま好きじゃないんだよね。だから
あのお金も時間もあればっていう言い方はあんま好きじゃないけど、そのバンコクに今回移住するようになるまで2019年2020年1月からずっとホテルとかお宿とか、まあ、旅館とか、まあ、その要は家がないでスーツケース1個で、スーツケース1個の時もあれば、まあ、リュックの時もあるけど、いろんな、まあ、そういうなんて言うんだろう、固定の家がないで生きてきたんで、それなんでなって言ったら、ちょうど法医学が結構重なってたんですよね。福岡のあと台湾でしょ、で新宿川崎宮古島か、ちょっと純不動だけど、であった時に家持ってると一回一回引っ越すのだるいじゃん、お金もそれなりにかかるし、だったらいらないよねみたいなので家借りてなくて、でまあその商品が出来上がってきたし、それを販売するためにお店借りようかなみたいな、お店兼事務所借りようかな、で小網神社の近くで借りようとしたら、収入証明出してくださいって言われて、めんどくさい、いいです、いらないですつって、おいつって、で福岡の方でお店出そうかなと思って、福岡結構地盤があるんで出そうかなと思ったら、やっぱ収入証明は必要みたいだよみたいな言われて、あそうなんだ、じゃあ店もやめて、あの借りようと思ってた物件もやめてってなった時に、バンコクだったらそういうめんどくせえまどろっこしいことなかったな、そういえばって思って借りてみたっていう感じです。なので本当なんですかね、まあいろいろと考えてるは考えてると思うんですよ、バックグラウンドで。ただ僕自体が全開で突っ走ってるんで、後々こういうふうに動画を撮ることによって、僕の行動が正当化ではないですけれど、なんでそれをやったのっていう証明というか、あの理由付けというか、僕なりのなんかその、まあ、Vlog っていうと Vlog なんで、まあ、実際僕ねブログで人生変わったっていうのもあるの、実際一時期ねセドリブログランキングっていうところで1位取ってたことがあるんで、その時に1位取ってて声かけてくれた人がいて、その声かけてくれた人と一緒にコンサルやって、でその人が、まあ、ずっとオファーかけられたスクールをやり、スクールやって、スクールをやる側、スクールを作る側、プロモーターって言われる側に回りみたいなので、ずっとバーって一気に跳ねた時あったんですよ。その時にちょっと似てるかなみたいな。だからなんか僕がね話してることとか、こういう動画をまあその配信することによって、その波動に合う人が、周波数帯なんでね、やっぱ人間も会う人が来てくださるじゃないですかってなった時に、そういうので僕はすごく人生が変わってきたことがあるから、なんか僕としてはね別になんかその言えないことってほぼないんであれなんですけど、やっぱちょっと仕事上で付き合いがあって、その世話になってる方から自分に不利なことは言わない方がいいよとか、あとはこれだけは絶対言わないでねみたいなのとかあったりとかするんで、その公共公放送ではないですけど、 YouTube とかその SNS では言わないでねみたいなのあったりとかするんで、そのお約束は大前提とした上で動画を配信してきますんで、まあぜひね今後どうなっていくか、僕自体も分かってないんで、マジで。だって本人分かってないですごくない、マジで。だってまあ隠さず言えば、ここのホテルチェックアウトした後の予定決まってないから今んとこぐらいの感じだから、福岡移住してきていろいろ頑張って頑張って頑張った結果、でもやっぱうまくいかなくって、資金ショートして次の月、来月の家賃マジ払えねえ、やべえと思って、どうしようみたいなってなった時と同じぐらいの感じなので、生きるか死ぬかっていうとあれだけど、でもなんだかんだね、何回も何回もその資金ショートした後ぐらいにも、そうでね、なんかその就職しようかなとか、働きに出ようかなとか思った時もあるけど、なんとかなんとか生きてきたんでね、雇用されるとか就職するってことは多分ないんでしょうけど、僕の人生今後も一応ね、1社目は体壊してやめて、2社目うつ病で解雇されてるんで、もともとまあ高校時代に初めてやったマクドナルドのアルバイトとかも1週間ぐらいでクビになったりとかするような人間だったんで、あんまだから人に雇用されるの向いてないんだと思うんですよ、僕。ってなった時に、そうなんだよね、だから生きづらい世の中をどう生きやすくするかっていうところにはすごく努力はしてる気はしますね、今こう話して思ったけど。その中でやっぱね、よく動画だったりとか、まあ、その本だったりとかいろんなことに書かれてるけど、運が結局全てじゃんっていうところに行き着く人も結構いるわけですよ、探求していく結果。じゃあ運って何なのって言ったら、波動とかエネルギーとか見えないものじゃないですか。でも見えないけど絶対あるんですよ、流れが来てるとか、麻雀やる人だったら流れが来てるとかあるじゃないですか、パチンコだったら確変来てるとかで、分かりやすい流れが、何やってもうまくいく時期ってあるじゃないですか。逆に言えば何やってもうまくいかない、だから本当に僕スロットで一時食ってた時代もあるんで、こんななんか
天井じゃないけど、なんて言うんだろうな、あの飲まれるみたいな、うわ飲まれる、めっちゃ飲まれるみたいな、お前設定6の北斗じゃなかったのかマジかみたいな、 SE じゃないよなのに設定5の隣の先輩になんかゴリ抜かれるみたいな。設定5はね服と出るんでね、だからどっちがいいって言われて、いやアンパイで設定6でいいっすよみたいな、なんかちゃんと見れる人がいて、で僕はその北斗とか打ってた時代ってまだその設定開放してたから、お店自体がだから設定何々っていうのを出してたんですよ。なんでそうそんな時期もあったな。まあもう20年前ぐらいの話だけど、キングパルサーとかハマったな。その前に大花火ハマったけどね、大花吉宗あんまだったな。北斗は食わせてもらってた、結構食った、食ったっていうか北斗でだいぶ稼がせてもらったんで。あーあとあれだ、俺超度忘れしてた、あの花花じゃなくてキュインキュインキュキュキュインっていう、何でしたっけ、南国育ちだ。南国育ちはだいぶ稼がせてもらった。南国育ちで勝ったおかげで俺オーストラリア行けたもんそう、卒業旅行のオーストラリアのフィーお金がなんかね、あの南国育ちから出たみたいな。でオーストラリアでもなんか友達がすげえカジノ好きで、でまあ付き合いで行くじゃん。で僕ポーカーとかやり方わかんないから、まあポーカーで言えば一時期そのなんかテキサスホールデムで優勝した人がいてと同居してた時期があるんで、あのまあいるんですよ、な横沢さんって 横なんとかチャンネルとかやってる人が。そうその人がだからもうその香港かななんかの大会で優勝する前とかの落ちぶれたって言うと言い方悪いけど、落ちぶれて超ダメなんから一回潰してるんで、会社潰したって言ってねえのか、潰してねえのかな、あれ分かんないけど、みんなかっこつけたがるからね。そうの中であのそんな人と出会ったりとか、まあ僕はもともとそんな稼ぐこと好きじゃないんで、なんでポーキーっていうのやってて、まあ、トランプゲームとか別にあんま楽しいと思ったことないし、で、まあ、7連のうち5連がジャックポットでバーって汽車が走ってみたいな、バーって走ってあれっつって回んなくなっちゃった、どうしようって隣のおばちゃんに、あれ呼んだ方がいいよって言われて、えどういうことっつって、ですいませんって支配人みたいな人、ごめんなさいってよくわかんないですけどっつったら、おーっつって、いくら入れたのっつって、いくらぐらいですかねって、マジか、You are lucky boy って言われて、まあなんかジャックポットチャンスみたいなのがあるんですよ。で、あの、オーストラリアに行く旅費が南国育ちで出て、で、残りの旅費っていうか全額出たわけではないんだけど、その後に結局だからオーストラリアのカジノ、アデレードのカジノで、メルだった、メルボルンだったかな、アデじゃなかったかな。ああ、でもそうだ、アデレードのカジノで買って、俺その後のメルボルンとシドニー代が全部出たんだもん、だって。カジノで7万か8万だったけどね、言うてだけど、でもその20代前半の頃の7万8万って結構でかいじゃないですか。うんってなった時に、だから そういうのはあるかな。だから結構本当運とかそういうのでいろいろと生きてきた時代があるので、でそれをより探求してきたって感じかな。具体的に法医学だったり、開運の眉毛だったり、開運のほくろだったりとか、あとはそのスピリチュアル的なものを勉強したりとか、パワーストーン勉強したり、パワースポットとか神社仏閣を勉強するっていうよりは、自分の人生のお金と時間とエネルギーとか全てを注ぎ込んで僕らに探求してきたので、そういうのがまあなんかためになるっていうとあれだけど、なんかその見てくださる方が、あよかった見てみてって、ここまで見てみてよかったっていうところまでは煮詰めたかなっていうのはあるので、まあ、ぜひね、なんか気になることあれば全然聞いてください。あのこのエリアに住んでてどこの神社がいいですかでもいいし、氏神様の調べ方は別に神社長に電話してくれって感じなんで、あの神社長電話して自分の住所行ったら教えてくれるか、氏神様ここですよって。そうじゃなくて、なんか今こんな状態でこんな風な感じなんですけどって言われたら、多分ピンとくる神社とかあったりとかするんで、エリアさえ行ってくれればね、僕みたいに日本全国どこでも行きますって言ったばっかじゃないと思うんで、一応日本はありがたいことに北海道から沖縄まで、なおかつ石垣島ぐらいまでは全然神社あるんで、バリバリ。なんならだってホギホギ神社これ知ったの石垣島だしね。うん。宮古島は宮古島で宮古神社ってあるんだよね。熊野権現さんなんだけど、あの沖縄本島の波の上宮と同じ御祭神です。確か。なので熊野さん、あの熊野三社、お伊勢さんの近くのところのつながりだったりとかするので。そんな風にね、なんかその自分なりになんか分かるようになって探求するようになっていくと、いろいろとなんか人生楽しくなってきたっていうのはあるので、もちろんね、楽しいことばかりじゃないですよ。試練はちゃんとやってきますんで、
あのお役目のために必要な支援はね。だそういう支援がなければ、今回みたいにホクロを入れ直すこともなければ、借りたばっかのバンコクの家を引き払うこともなかったし、こういうふうに動画を撮ることもなかったので、でもこの動画とかこの動画をきっかけにとか、この動画とかその福岡とか、まあ福岡帰ってくるのか分かんないけど、バンコクを退去したことによって、そのバンコクのでかかった諸経費よりも何倍何十倍何百倍何千倍 何億倍とか稼げれば、ああの時の4ヶ月分の家賃って全然投資だったなって思えるじゃないですか。それが短期的に見ると、試練の時ってその何度も何度も試練乗り越えてれば、もうそういう感覚になるんですよ。あ、また試練来たみたいな、あこんな感じかみたいな。そうでもマジで泣きそうになるし、マジで自殺考える時って結構あるんだけど、試練中でも。その試練抜けた先にまた新たな、本当に今まで見えなかった景色が見えたりとかするので、そういう意味で言うと、本当なんかお役目に沿って、人生のお役目、まあね、神様の分け御霊をいただいて生まれてきて、って言うじゃないですか、仏様と共にやりとか、まあ、空海さん、僕は真言宗なので、その同行二人とかお遍路さんだとね、要は仏様が常に見守ってくださいますよ、御仏はあなたのとこ魂にいますよとか、神道で言えばあの分け御霊をいただいてますよとかっていうのがあるわけですよ。だから人間と猿が何が違うんだみたいな話に近いんですけど、そのダーウィンの進化論じゃないけどってなった時に、その物質的な今までの世の中から精神性の世の中、まあ、風の時代っていうや、今までの分かりやすい、じゃあそのいい家住んで、まあ僕昭和の人間なんで、あのいい家いい車いい女みたいなあるんですよ。なんかそういう昭和の三奥義みたいな、三奥義っていうか、なんかその金稼いだらみんな大体やる、だから昭和系の経営者の人で大体愛人作るじゃん。それがもう成功法則というか、成功した人のやるべきことというか、もうなんかそれで育ってるからさ、皆さん多分会社経営者とか、僕ちょっと愛人で毎月いくらみたいな、何十万払ったことないんで分かんないけど、まあでもそういうのが好きな人もいるんでね、昭和系の人たち、僕よりも上で言えば。で僕の次の世代から言えば、もう効率化だよね、平成の人とかって。本当にだからなんかケチケチしてるとは言わないけど、無駄なものにお金は使わないっていう、なんかちょっとシビアな感じだったりとかして、で、まあ、ちょっとやっぱ時代が違うわけです、昭和と平成で全然違うので。そのなんか時代の変換期を歩んできて思うけど、昭和から令和より移ったのよりも、土の時代からグレートコンジャンクションして風の時代に変わって今の混沌期の方が、よりなんか昭和から平成移って令和に移ってるみたいなぐらいの、その大きな変化の波っていうのを感じられたりとかするので、その波をなんか全開で受けながら人生歩んでると、本当なんか冒険の主人公みたいになった気持ちになれるし、実際ね、自分の人生自分が主人公じゃないですか。だからこれを見てくださってる方は、これを見てくださってる方が主人公なんです。あなたの、あなたの人生の主人公はあなたなんで、ってなった時に、その本当の意味で自分の人生を歩める時代が来たんじゃないかなと思っているので、その時代をね、うまく生き抜くための術とかを、まあこういう風に動画を通してとか、いろんな形でお伝えしていけたらなと思っておりますので、ぜひ今後ともあの見ていただける方はフォローしていただいたりとか、またね、少しでもいいなと思ったらグッドボタンとかよろしくお願いいたします。ということで、すいません、長々と話しちゃいましたが、いろいろと僕なりに整理できましたし、またね、何がこれを見てくれたらあなたの、気づきになって人生変わるきっかけになるかもわからないので、引き続きね、僕もなんかその僕なりに頑張って話していきたいと思うので、ぜひとも今後ともよろしくお願いいたします。最後まで見ていただきありがとうございました。またねー。